今回はスノーピークの焚き火台の使い方第2弾になります。前回第1弾では7つの使い方のうち4つを紹介させていただきました。今回は残りの3つを紹介していきたいと思います。焚き火台を使った思い出はたくさんあります。子供たち、友人と共に共有した時間は大切な思い出になっています。5つ目はスノーピーク純正のホットプレートになります。これがいいよみたいな。やっぱこの鉄板の方が。ベンチャーだけ置いてきますか？アスパラですか？アスパラって食べます。どうぞどうぞ。このホットプレートはしっかりとした作りになっており、焚き火台にフィットしてとても使いやすいです。半分が見えて半分が見えない。ほら。食べてごらん。うまい。どこだどこ。うまいです。我が家で一番よく使う使い方としては焼きそばを作ることです。子供たちに野菜を炒めてもらったり、共同で料理を作るのがとても楽しい思い出になっています。食べていいよ。美味しいめいちゃん。まだすんでこいんだ。お母さん見て。おお、どうしてもみちゃんぶっ刺したお母さん。6番目の変わった使い方は友人家族がいろいろ考案してくれています。友人家族と一緒に毎回のキャンプで常に新しいことに挑戦しているのはとても楽しいです。最初につけたら最後に挑戦するのはやはり花火です。早いです。夏のキャンプには毎回花火を持っていきます。子供たちはこれを楽しみにしており、花火の時の子供たちのテンションの高まりがとても微笑ましく思います。7色です。これ7色です。次何になるんでしょうか。ピンクです。めいちゃん、始めて。ピンクの後は赤じゃないですか。黄緑のプチプチです。今度は赤色、赤です。私は愛車のフォレスターの紹介動画やフォレスターに搭載しているタイヤトーンの音質紹介動画、在宅勤務環境の動画やガジェット動画、またキャンプや旅行の動画を作っています。気に入ってくれたらチャンネル登録をよろしくお願いします。